障子太郎シリーズいきます。1937年昭和12年隅田川、作詞佐藤宗之助、作曲山田栄一、歌障子太郎、隅田川。一丁越しに黒樹仕掛けて泣いて別れた隅田川、思い出しますかの様の秋の日暮れの鐘の音。セリフ入ります。ああそうだったわね、あなたが20歳、私が17の時、いつも清本のお稽古から帰ってくるとあなたは竹屋の私まで待っていてくれたわね。そして二人の姿が水に映るのを眺めながらにっこり笑って寂しく別れた。本当に儚い恋だったわね。娘心の中見せ歩く春を待つような年の一、不見りゃ泣けます今どの空に幼なじみのお月様。あれから私は芸者に出たものだからあなたは会ってはくれないし、いつも観音様にお参りするたびに回り道して懐かしい隅田のほとりを歩きながら一人で泣いてたの。でももう泣きますまい、恋しい恋しいと思っていたあなたに会えたんですもの。今年はきっと嬉しい春を迎えますわ。やこのりさえ一羽にゃ止まぬ春を待つ賢いしと水の思う、会えば溶けます涙の胸で菓子の柳も春の雪。このセリフはまだ当時新進女優だった田中絹代がセリフを入れました。障子太郎と田中絹代のコンビ隅田川。